主党幹事長枝野幸男衆議院議員です。よろしくお願いいたします。頑張れよ。民主党の枝野でございます。大丈夫か。各党の代表の挨拶のところで出席している仲間の議員を紹介しろと言われたんですが、時間ももったいありません。立ってください。民主党の議員の皆さん、我々他の政党の皆さんと党派を超えて連帯して安倍政権の暴挙と戦っていくこと、まず冒頭心より皆さんにお約束を申し上げます。私たちは国会で法律を作るという仕事をさせていただいています。3年ほど内閣を構成させていただいて行政権執行させていただきました。その時には制服向上委員会の皆さんに枝野ダメって歌っていただきました。私たち政治家がこうして行政権や立法権、公の権力を行使させていただいている、その根拠は何でしょうか。選挙で選ばれたから。違います。選挙で選ばれたからの前に、憲法によって選挙で選ばれた者に権力を一時的に預ける、そう決められているからです。私たちは有権者、国民の皆さんの声と、そして憲法に従って権力を使わせていただかなければならない。出なければ自らの存在を自己否定することになってしまう。集団的自衛権が憲法違反である、誰が言ってきたわけでもありません。憲法学者の皆さんが言ってきたわけではありません。野党が言ってきたわけではありません。歴代自民党政権が自らおっしゃり、積み重ね定着をしてきたのがこの解釈です。自らの権力のまさに大元の大元である憲法を権力者の側が一方的に変えてしまう、そんなことがあったらまさに権力の正当性自体が失われる。もはや安倍内閣に権力としても正当性はない。ましてや議論をすればするほど国民の皆さんから反対の声が高まる。国民の皆さんの理解が広がっていないのではありません。理解が広がっているからこそ反対の声が高まっているんじゃないでしょうか。立憲主義と民主主義、まさに私たちの社会の基本です。そして私たちの世代がここまで享受してきたように、戦争のない社会の中で子どもたちや孫たちに生きていってもらう、それは今生きている者たちの責任です。私たちは立憲主義と民主主義を守り、これからもこの70年間と同じように、これから70年も100年も私たちは戦争しない、そういう国であり続けるためにしっかりと戦ってまいります。まさにこの問題は民主主義と立憲主義の基盤の問題です。勝利を捨てて大道に着くという言葉がありますが、それぞれ今日お呼びいただいて出席している野党各党、意見の違いはたくさんあります。でも勝利を残しても徹底しなきゃならない、徹底して共に戦わなければならない大道がここにある。安倍政権の暴挙を止めようとする全ての政党の皆さんと、全ての国民の皆さんと、
しっかりと連携連帯し、国会の中の戦いではない、これは国民の皆さんと安倍政権との戦い、その中でしっかりと責任を果たしていくことをお約束を申し上げ、民主党を代表しての